また。オッケー。よっとよっとよっと。こういう用の焚き火を作ってあげるよ。そしたらこれね、これボーイ専用の焚き火。やったー。巻き火？巻き火もできるの？ボーイ用は巻き火し。お父さんは少し分けて。だからトントンして。トングトング。待って。いいよ。燃えてるの？巻き火煙が出てる。あ、燃えてる。やったー、巻き火が燃えた。見て。桜なんかピンク色になってるね。巻き火しろ。
ストーブ。いいかしら。お、来た。